Jネットニュース。Jネット TV の益城有彩です。いよいよ10月19日、本日が大会となりました。それでは今日は大会ということで、これから JKG のメンバーのお荷物チェック行ってみましょうか。じゃーん、控え室 JKG 様、女の園です。今日は有彩氏を含めまして、あと6名のメンバーがいますからね。失礼します。行ってきます。お疲れ様です。あれ1名いない。あちらに、あちらに7名です。それではこれからドッキリを仕掛けたいと思います。なんか派手な、マイメロちゃんです。マイメロちゃんです。これどこで買ってるの？これサンリオショップで買ってます。楽しそうだね。楽しそうだね、はい、楽しそうだね。かわいい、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 かわいい。ありがとうございます。お財布？やばい。え、これって本物のスワロフスキー？いや、え、じゃあわかんないです。なんか手作りで作ってもらいました。すごい。え、どなたに作ってもらったんですか？あ、なんかいつもデコデコをお願いしてる人に、はい、作ってもらいました。だいぶ年季が入ってきたので、はい、じゃあ次2作目お待ちしてます。アサミンはリラックマが好きなんですか？そうです、かわいい。コリラックマ、コリラックマが多い。確かに化粧ポーチもコリラックマ多いですね。すごいお荷物が、カバンの中がすっきりしてます。なんかこれはできる女の子の感じね、すごいね。あれだね、お化粧ポーチとか持ち歩かないのね、えらい。お化粧ポーチ、これがお化粧ポーチか。そう、リラックマ。あ、これもリラックマで、えらい。あ、そして、はい、香水、アサミンの香水はジル・スチュアートです。バニラの匂いです。バニラの匂いを嗅げばアサミンの匂いが嗅げます。じゃあアサミンはこんな感じで、あとは何かおすすめしたいポイントありますか？コリラックマ、コリラックマ、コリラックマ。これサマーサベガなんですけど、ちょっといただいたものなんですけど、めっちゃ気に入ってて超使ってます。それは2つ目欲しいっていうアピール？あ、ぜひ。いや、サマーサめっちゃ好きなんですけど。へえ、可愛くないですか？でもこれ夏物だよね多分。え、でも結構使えるんですよ。まだいけますよね。あ、まだいけるけど、秋物がそろそろ欲しい。あ、そうですね。秋冬バージョンお待ちしてます。言うね。はい、では中にお願いします。あ、お財布もサマンサです。ちなみにすごい、もう紫好きなんで、結構紫系がポーチとかも。あ、本当だ、多いです。紫、うん、すごいね、紫。なんか結構華やかだね、こうカバンの中で。じゃーん、イヤホンが。エイプも好きなんだよね。エイプも好きです。そう、はい。あ、ちなみに私も、私の香り紹介していいですか？うん、これボディファンタジーのシュガーアップルです。でもさっきなんか、うん、ほらもっといいハンドクリームを。そうなんです、いい匂い大好きで、これ昨日衝動買いしたんですけど、サムライウーマンのハンドクリームで、ね、匂いネタからのってこと。これ持ってきてるからね。もう違うね、すみれちゃんはさっきリハーサルの時にとんでもないことをやってたんですよ。リングの横でめっちゃシューって音がして。ね、それは多分、うん、足をのスプレー。カメラにアピールを。本当にあのみんなに、あの握手を振りまかないように気を使って足をのスプレー持ってきてます。フォーフットって書いてあるもんね。大事だね、大事なんです、はい、エチケットなので気にしてます。すごいね、偉い偉い。で、これは香水で、これはキャンメイクですね。19歳なので、ね、一番若いんで皆さん応援してください。
今一気に敵を増やしたからねちなみにあのファンの方への VIP プレゼントっていうのは、VIP 席を買っていただきますと女の子からプレゼントを自分たちで選んだのを差し上げておりますので、私たちに VIP チケットをお願いします。お願いします。キャンセルってかツヤツヤすごい、毛先までツヤツヤ。この2つがあれですよね、出しちゃダメですよね、この2つがいいんですよ、すごい。あの髪が乾く前に塗って、うん、でそれを乾かすといいんです。でも本当にすごいしっかりしてる。あのね、JKG1 の気遣いさんなんで。いやいやいや、あのお母さんなんですね、どこ行っても。本当によくあの面倒を見てくださるので。なんでしょうね。いやいや、なんかしっかり者なんで、やっぱそういうセットが入ってる。いやいや、みんないい子なんですね。この後もじゃあ、いろいろ、あ、じゃあお金とか貸してください。あ、それはなんか、なんだろう、いろいろちょっと考えさせてください。セカンド DVD が出てくるんじゃないの？中から入ってない、入ってないですよ。何も入ってない。すごいスッキリしてるね。そう、何も入ってないんですよ。なんかほら本当だ、意外とさっぱりしてるね。そう、でもこれは絶対大事なんですよ。メイク落としシートとマスク。マスク、あ、あれお化粧落として帰ってたっけ？いつも落として帰ってます、必ず。あんま変わんないもんね。いや変わりますね。そう、化け物だからこれは大事なんです。これないと大変。あるからコスプレを見せてくださいよ。コスプレ、うん、いいですよ。まずすごい、虫、虫まず羽、うん、わかります？カブトムシ。違う違う、カメムシあ、ちょっといけないものが出てきた。ティンカーベルですよ、ティンカーベル。おー、ティンカーベル、ティンカーベル、すごい、かわいい、羽、スケスケだね、確かに。スケスケじゃないんですよ、意外に。かわいい。本当、今スケスケじゃないって聞いて、多分若干リスナーさんの中のテンション下がったから。本当に、ここに今ちょっと見せちゃいけない見せちゃいけないもの、何これは、アンダー、なんだか。違う、これはティーバッグ。ティーバッグこれいらないんです、あげます。ティーバッグもらいました。これ一回も履いてないから大丈夫。ゆうちゃんのティーバッグもらいました。一回も履いてないから大丈夫。一回も履いてないアピールしてますけど、ゆうちゃんのティーバッグもらいました。以上です、以上です。でこんな感じで、JKG 今日は水着だけではなくってコスプレなどもやったりしますので、ぜひ今晩会場の方でも楽しんでください。それではまたお会いするときまで、現場からでした。バイバーイ。どう考えてもやばくないの、これだけど、みんなさんが手とか振ってくれたんで、ちょっと頑張りました。ありがとうございました。はい、ジェイネット TV。